俺たちのジャパンへようこそ。沖縄県にある無人島や岩礁からなる8つの諸島、尖閣諸島をご存知でしょうか。19世紀後半まで尖閣諸島はどの国の支配も受けていなかったのですが、1895年に日本が領土編入して以来、日本の領土として存在しています。ところが中国は1970年代からこの尖閣諸島を中国の領土として主張しているのです。国連の調査機関が発表した尖閣諸島周辺の海域で石油が埋蔵されているとの報告書を中国が知ったことから始まります。それまでは島の存在すら知らなかった中国は、油が出るなら中国のものだと言い始めました。当然日本は尖閣諸島をめぐる領土問題など存在はしないという立場を取り続けていましたが、ここ数年尖閣諸島周辺の領海外側にある接続水域で中国海警局の船が航行しているのを海上保安庁の巡視船が何度も確認しています。2021年尖閣諸島周辺の領海において中国船を見かけない日がないほどでした。日本の海上保安庁は尖閣諸島周辺の領域、広さにして約4740平方メートルを船や航空機で昼夜パトロールしていますが、中国船のあまりの多さに、中国が日本の尖閣諸島に軍事侵攻してくるのはもはや時間の問題だと言われています。今回はもし中国が尖閣諸島に侵攻したら日本はどうなるのか、日米安保条約を結んでいるアメリカは一体どのような動きをするのかについて考えていきたいと思います。中国海警局の船が日本の領海に侵入することはもはやよくあることというふうに認識されつつあります。ここ1年でその動きは特に活発化しています。120日連続、40日連続といったふうに尖閣諸島に侵入してくる中国船目撃のニュースは後を絶ちません。中国海警局はその名の通り中国の海の警察部隊なのですが、2021年2月1日より海上警備にあたる海警局の権限として、管轄する海域で外国の船舶が停船命令などに従わない場合に武器の使用を認める海警法を施行しました。武器を所持している中国海警局が尖閣諸島に侵攻、侵入するのではないかと気が気ではありませんよね。通常他国の領海といっても通り過ぎるだけであれば何の問題もないのですが、中国の公船は2020年5月に日本の漁船に近づき追跡したり、2時間近く領海内にとどまっていたこともあります。海警局の船が尖閣諸島沖の日本領海内に侵入してくる目的が日本の尖閣諸島の敵情視察やもしくはシミュレーションのためと考えられる場合、これは国連海洋法条約の第19条1項における沿岸国の平和秩序または安全を害する行為にあたります。この動きに対しアメリカ国防総省は、アメリカは日本の尖閣諸島の主権を支持していると発表するも、中国はアメリカや日本に対して尖閣諸島は中国の領土であり、安保条約は冷戦の産物、そして第三国の利益を損なうべきではないと強く批判する言葉を述べました。広い領土を持っているのにもかかわらず、中国が日本の尖閣諸島を欲する理由とは一体何なのでしょうか。もし中国が尖閣諸島に侵攻してくれば、日本とアメリカが結んでいる日米安全保障関連法に基づく武力攻撃事態として個別的自衛権発動の対象になるため、アメリカが出てくる可能性があります。多くの方がご存知の通り、現在中国とアメリカは敵対関係にあります。
その理由は、かつて経済的に低い立場だった中国が近年急速に成長し、アメリカをも追い越そうとし、世界の覇権を握ろうとしている背景があるからです。広大な資源に加えて膨大な資金を手に入れた中国は、アメリカに代わって世界を動かそうとしたいようです。そして尖閣諸島のすぐ近くには、中国が支配下に入れたいと考えている国、台湾があります。台湾有事は日本有事という言葉をニュースで耳にしたことがあるのではないでしょうか。もし台湾に中国が軍事侵攻したとなれば、日本も巻き込まれる可能性が高いです。近くの尖閣諸島に中国が侵攻したとなれば、アメリカにとって前哨戦と考えられてもおかしくはないでしょう。ではもし中国が軍事力を持って侵攻してきた場合、日本とはどのような戦いになるのか、予測できるシナリオを見てみましょう。日本と中国の戦争は3つのレベル、核戦争、通常兵器による全面戦争、小規模な局地戦争に分けられると考えられています。日本は国土を守るという意味で自衛隊はありますが、中国のように軍隊は所持していません。世界の軍事力ランキングでは日本は5位と高めですが、中国は世界3位に君臨しており、日本の兵力が25万人に対し、中国はその約10倍近い234万人の兵力を持っています。その他、戦闘機、潜水艦、また航空母艦などにおいても圧倒的に中国が数を上回るのです。もちろん日本の戦車や航空機は技術的には高いと世界で評価されることも多いです。ですが戦闘においてはやはり質よりも数が重視されるのが現実です。たとえ良い武器を持っていたとしても、圧倒的な数には勝てませんし、戦闘に補充していくべき軍人の数も違います。もし同じだけの兵力を持っていたとしても、日本はやはり非戦闘的になるのではないかと言われています。それはおそらく日本人と中国人の死に対する意識と感じ方が違うと考えられるからだそうです。例えば中国が参加した兵士が1000人以下、死傷者が100人以下というこの小さな戦争に負けても、中国政府が倒れることはありませんし、なおかつ負けを認めることはないでしょう。そしてまた戦争をきっと仕掛けてきます。なぜなら戦争を拡大さえすれば最終的に勝てるから。先ほど言ったように、中国人は死に対する重みが日本人とははるかに違います。100人くらいどうってことない、中国が勝つことが重要だと中国政府は国民に主張するからです。何より日本という小さな島国に戦争に負けたという大失敗を犯した中国政府、そして中国軍への国民の不満は増大していき、政府の政権自体が不安定になるので、その段階で戦争をやめることはまず考えられません。中国軍が兵力を日本へと注ぎ、飽和状態に近い攻撃を仕掛けてきたとすれば、間違いなく敗北するでしょう。中国が100人の死傷者を出したこの戦いで、日本は勝利しても100人の死傷者を出したとします。その時点で日本国民の反発や批判は十分にあるでしょう。実は局地的な戦争では日本の自衛隊が勝利する可能性があります。ですが、いくら日本政府が尖閣諸島を中国に占拠されてしまうことは良くないと考えていても、100人の死傷者を持ち、さらに被害者が増えることが分かっていながら中国に立ち向かうでしょうか。中国が再び攻撃を仕掛けてきたとしても、日本人は再び100人死んでしまう可能性があります。そもそも100人の死傷者が出る可能性があるのにもかかわらず、
自衛隊を尖閣諸島へ向けるでしょうか。死傷者を出さないために尖閣諸島を諦める可能性は高いと言われています。では核戦争ではどうなるのでしょうか。日本は核を持たない国なので、中国が核という軍事力を日本に向けてきた場合、日本が中国に勝つ可能性はありません。ですが、日本に核を向けるイコールアメリカに核を向けるということ、尖閣諸島を中国に占拠され台湾有事の際の足場にされるのはアメリカとしても避けたいはずです。アメリカと中国の持つ核弾頭の威力には大きな差があり、もし核戦争になればアメリカは中国を圧倒するでしょう。そうすれば中国は戦争に負けて、現政権である中国共産党は倒れ、新しい政権が立ち上がりますよね。中国共産党は共産党による独裁政権の維持を何よりも重視するとされているので、日本に核を向けることで自分たちの力を失ってしまう自殺行為はしないのではと言われています。なので中国が日本に向けて核戦争をするという可能性は低いと見られます。ですが現在ロシア軍が軍事力を前面に打ち出して行っているウクライナ侵攻で分かったことがあります。ウクライナ侵攻を止める欧州やアメリカに対し、ロシアのプーチン大統領が核戦争においてロシア軍の戦力を特別警戒体制へ命じるとし、世界に対し露骨な核威嚇も行っています。これに対してアメリカのバイデン大統領は、核戦争を懸念すべきかという問いかけにノーと答えました。アメリカの大統領報道官は核戦争に勝者はいないと警告しており、アメリカが核を使わないことを表明しています。このことから大国ロシアが核という軍事力を持って動いたとしても、アメリカは核を武器にして動くことがないということが分かったのです。世界はこれまで何かあってもアメリカが守ってくれるという約束と考え方で動いてきました。今回ロシアが核を持ち出したことで世界の関係が崩れ落ちてしまう可能性がはっきりと分かってしまったのです。この動きは中国、そして世界を揺るがす転機となったことは間違いありません。もし尖閣諸島をよこせと中国から日本に核を向けられた場合、1万キロメートル離れた海上に浮かぶ小さな島がいくらアメリカや日本にとって重要な島だったとしても、人がいるウクライナで動かないのに無人島で動くはずがありませんし、何よりアメリカの国民たちは納得しないのではないでしょうか。核戦争の可能性は限りなく低いですが、中国が日本に核を向けてもアメリカは助けてくれないかもしれません。ですがまだアメリカと圧倒的な核戦力に差がある中国も危ない橋は渡りたくはないでしょう。日本に中国がもし軍事力を持って侵攻してきた場合、日本は被害者ゼロ人で領土を放棄するか、被害者を100人以上出して防衛するか、その二択を迫られるのではないか、そのような展開が考えられると思います。中国が尖閣に軍事侵攻した場合は、今のロシアと同じように日本に関係する国がきっと中国へ強烈な経済報復を仕掛けるはずだ。もし軍事力で負けたとしても、中国は無傷で尖閣を得ることはできないだろう。アメリカはもう他の国にお金をかけたくないんじゃない？日本で誰も住んでない領土のためにアメリカがお金も兵力もかけてそこまで戦うとは思えないんだけど。中国に占拠されないように尖閣諸島に日本の建物やらなんか建てとけばいいんじゃないか？それすらも中国にビビってるならほとんど中国のものだろう。島なんて日本はもうくれちまえばいいじゃないか。
日本国民を危険にさらす方が良くないだろう。でも確かあの島には手を加えちゃいけないんじゃなかったか？もし灯台なんかを置いたら、それこそ中国を触発させるようなことになっちゃうだろう。アメリカ軍が海に物資を投下する訓練とかも尖閣諸島で行われているんだろう。アメリカだけを戦わせるのは良くないよな。日本はどうして戦闘訓練を行わないんだろうな。どうすれば日本と中国は対立せずに尖閣諸島の問題から手を引いてもらえるんだろうな。離れた島だからほっといてくれ。それだけじゃダメなのかよ。むしろ中国のせいで石油とか取れないなら、日本にとって今はないも同然の資源だよな。1969年に中国が他国から領土を奪取したダマンスキー島事件があります。中国と当時のソ連が領有を争う土地でしたが、中国は自分に有利な環境を作り出し、ソ連に攻撃、そしてダマンスキー島を占領、そのまま維持することに成功し、中国領と認められたことがあるのです。他国の領海に何度も出没している以上、本来ならば船は銃撃されてもおかしくはないのですが、度重なる領海の侵入で日本が何もしてこないのを中国は理解してしまいました。中国は今もそういった機会を常に狙っており、ここは中国領土だから周辺に中国の船がいても何の問題もないという既成事実を作り出しているのではとも言われています。今までは尖閣諸島周辺では漁師が漁をすることも上陸することも可能でした。ですが中国船が出没するため一切禁じられています。中国が原因で尖閣諸島周辺の領海にある日本が得るべき利益を得られていないのが現状です。もし尖閣諸島が中国に占拠された場合、何より台湾有事の時には補給地にされるのか。尖閣諸島を足がかりとして沖縄まで一気に占拠されてしまうのか。またアメリカが実際に核戦争を起こすかどうかの中国の実験台にされてしまうのか。視聴者の皆様はどのような結末を迎えると思いますか。それでは最後までご視聴くださいましてありがとうございました。もしよろしければ皆さんのご意見や感想をコメント欄へお寄せください。またよかったら高評価ボタン、シェアしていただけると嬉しいです。それでは次回の動画をお待ちください。